こんにちは。今回は家族とハワイで過ごす数日を記録しますまずはホテルで朝食をとります<ー> ホテルに帰ったら夕食まで時間があったので母とプールサイドへ行きます。

そしてこの日もお昼からのんびりドライブをします。 私の家族は気分屋さんが多いのでハワイでは毎日のんびり過ごしています。